みません、お待たせしてます。はい。ですね、結果が出てまして。ちょっと犬が咲いてるんで怖がってます。いや、渡って。宮に出とんねん。大丈夫か？いつも出とらんとかな。いつも出てないですね。ちょびっとかなこれ。猫活風なやつじゃないと。ちゃんバイバイ。バイバイね。こちら。兄ちゃん大丈夫か？ないかな。頑張ってこい。はあ、でかい。えちえちえち。えちえちえち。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 うん、えちえち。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 うん。えちえち。えちえち。
大丈夫か、手入れるかな。よいしょ。お、出てきた。来た。スカッとランチ中村さんちょっと受け取ってもらってもあ、はい。中村さんちょっと道具ね。あ、はい。もういけるっちゃなかったかな。出れるやろ。よかったな。ガタな。はい、それを一回じゃあ。光的に多分こっちで撮影した方がいいのかな。どうだろう。どうですかね。ちょっと構図とかカメラはあんま使わないんで。どうも。私はめっちゃ来ます。来た来た来た。あいです。あ、撮影に。めっちゃワインボイス。あ、でもいいかもしれないです。これこう。あ、やばいやばいやばい。すごい興奮して。あ、やばい。ちょっと。いつも普段ここまで興奮してるんですけど、多分やっぱねこうですね。すぐ隠れる。あー、やめて。ちょっとさっちゃんすごい格好な。あ、来た。これサムネ決定ですこれ。来ました。はい。すぐ遮る。それか言った。じゃあ。
あ、じゃあちょっとこれで範囲を絞る。じゃあでもこの可動域やったらそっちのリコ。おお、落ち着いてくれ。そっちも落ち着いてるんですけど。おお。今日さっちゃんにビビってるね。さっちゃんちょっとはい。よし。オッケー。ちょっと嫌がちょっとやはい。よいしょ。こんな感じなんですよ。なるほど。はい。